48のもっと STU。 STU48 香川県出身空花こと榊美優です。よろしくお願いします。 STU48 一研究生香川県出身の川本安奈です。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい、今回は晴れ町 TV のスタジオではなく広島からお届けしています。公式ホームページの応募フォームに載せられたリクエストに答えていく番組となってます。はい、これはですね、イオンモール岡山さんの公式ホームページ晴れ町 TV から世界に向けてウェブ配信されています。見てますか皆さん今日はなん、香川県出身メンバーということで、なんかあのでも一緒に仕事とかしたことあるから、はい、なんかいい感じ に今日もできたらいいなと思います。はい、では皆さんたくさんのリクエストありがとうございます。ありがとうございます。ではね、気になるリクエストに答えていこうと思うんですけど、なんか数字あのたくさんリクエストいただいているので数字を、まあ、適当に言ってそのリクエストに答えていこうと思います。はい、ではじゃあ私がちょっと適当に数字言いますね。はい、じゃあ今4月やから4番で、4番、さっちゃんさんからいただきました。 STU に入って大変なことは何ですか。なんだろう、でも2期生はさ、はい、はい、でも入ったばっかりでもないか、1年経ちました。1年も経つの、はい、結構経ったんよね。はい、あった大変なこと、最初に大変なこと、うん、なんかいつもなんか、うん、寝るのが遅くなってなりました。あー、テスト入る前より。はい、あー確かに、なんかやらなきゃいけないことが多すぎて、うん、多いよね。そっか、睡眠か。はい、睡眠あんまり考えたことなかった。逆に私なんか昔から結構夜型やったから、ちっちゃい時からだから寝る時間には困らんかったんやけど、大変なこと、私歌って踊ることが大好きで入ったから、なんか逆に握手会とかそういうの、なんていうの、対面するやつをあんまり今までもこう STU 入る前までしてこなかったから、それがめっちゃ大変だったなって思うし、今でもなれない、まだ私まだ握手会をイベントで20分ぐらいのイベントでやったことなくて。ああ、そっか、お話し会はしたことあるけど、画面上だけで。そうそうなんです。そっか、なんか実感がないですね。じゃあ全然違うよね、結構1期生と2期生で。ダンスとかは大変だった。あ、でも踊ること好きなんで。ああ、じゃあ一緒や一緒でした。じゃあ次の、そう、次のリクエストいきましょう。じゃあ数字を、なんか何がいいですか。じゃあ今日は何日ですっけ。今日は何日。8、うん、8で8。ふとちグルメでおいしかったものを教えてください。おお、けいこさん。ふとちグルメ、結構食べたっていうか、でも香川県出身やもんな。はい、香川県だったら骨付き鳥が好きです。あー、絶対美味しいもん。なんか誰にさ、誰に勧めてもなんか間違いなくない。はい、で、ふとちグルメ、はい、香川県ももちろん美味しいんだけど、山口県に YouTube に行った、 YouTube の企画で行った時に瓦そばがめちゃめちゃ美味しくって、なんやろ、予想してた味、なんかあの緑の麺でなんかパリパリなんやろうなみたいな想像してたのよりもはるかにめちゃめちゃ美味しかった。びっくりした。あ
私山口県に行きたい仕事で行ったんですけど、もう滞在できてなくて、なんか食べれてないから食べたい。確かに。え、そういうの多いよね。なんか STU って何やろ、その県に仕事で行ってもなんかその場所のグルメは堪能できずに帰るのが確かに多い気がするからね。なんかいろんなもの食べたいね。食べたい。香川県以外でもなんか美味しいものあれば皆さんにも教えてもらいたい。では次に行きましょう。次はじゃあうーん26。最近見た夢。最近見た夢を教えてください。砂浜のダッシュさんからいただきました。最近見た夢、結構でも夢見る方かな。私も見る方。見る方。私が見た夢はなんかつい今日っていうか昨日の夜か、見たのはなんか最近ずっと動画サイトでいろんな人のダンス動画を見ることが多くて、でそれを見すぎてやと思うんやけど、それ見すぎてその日の夜、昨日の夜になんか私が必死でダンス動画をパソコンで見ながらダンスの練習してるっていう夢を見た。リアル、めっちゃリアルな。なんか夢か分かんなくなりそう。どう？夢見た？夢、今日いちごミルクを飲んだ夢見ました。いちごミルク。なんかそれがなんか他にもいっぱい夢見たんですけど、それしか覚えてないんですけど、なんか夢占いがすごい好きで、いちごミルク飲んだっていう、調べようって思って、まだ調べてないです。めっちゃ平和な夢じゃない？はい。てか、なんか気になるけど、これ違くない？感じる？金と混ざって間違えちゃった。こう、あれ、またですね、感じになってた自分の子。はい、あ、確かにです。でも、あれ、中学校時代の夢とかよく見る。あ、なんか、この間中学生の同級生とかがめっちゃ出てきて、なんか大人になったバージョンの中学校の同級生が出てきて、なんか久しぶりに会ってみたいな夢を見て、なんか重かった。なんか夢ってすごいですよね。でも夢占いはせんかも。めっちゃなんか一回やるとずっと夢見たら朝起きてずっとそれで寝たりして、なんか STU に入るオーディションの時とかずっと夢見てて、その夢がずっとなんか今言ってることが実るみたいな、なんか前向きなことだったので、でもそれでポジティブになれたらいいな。いい夢見たいな。見たい。夢だけでもいいから。では次、正常。じゃあ、12で。10年後何してる？同い年か。はい、同い年。意見18やから 28? 何しとると思う？想像できない。私もあんまり未来のことを考えん人やから、金目足さんからいただきました。何してたい？希望は。希望、いい生活を送りたいです。ちゃんと早寝早起きを。ああ、丁寧な暮らしみたいな。なんだろう。私はなんか今までが真面目、どっちかって言ったら真面目に生きてきたっていうか、あんまり友達と遊ぶことも少なかったし、でまあ STU に入って、まあ、あんまり遊んでないしっていう生活やったから、10年後はなんかパリピみたいな
わかります。パリピみたいな生活を送ってみたいっていう希望もあるけど、性格的にないのになって思う。なんかやりたいって思ってもできないんですよ。うん、わかる。なんかさ、同じ匂いがする。なんかこう性格とか、なんか喋り方とかも、なんか勝手に同じ私が思ってるだけかもしれんけど、なんかちょっとおとなしい感じというか、遠慮するとことか、なんかあ、わかるって見てて思う部分がある、めっちゃ。なんか前お仕事一緒になった時、ちょっと話聞いた時とかも、あ、一緒だみたいな感じでめっちゃ思ってました。なんかこうマネージャーさんに対しての喋る口調っていうか、なんか感じとか、あ、なんか多分一緒の系統やなって思いながらその日お仕事してた。ということで、自分ではまあ分かりませんが、丁寧な暮らししてるか、歌舞伎の生活してるかです。はい、はい、じゃあ次、36は、ステイ48の衣装の中で一番好きな衣装は何ですか。ほっちゃんさんからいただきました。でも結構いっぱいあるけど、ほんまにいっぱいあるよね。MV の衣装とかもあるし、公演での衣装とかもあるし、でも私好きなのはあれかも、青と白のストライプ、ストライプ、斜めストライプみたいな、あの TIFF2018 かな、なんかそのぐらいの、なんて言ったらいいの、青と白のこうスカートがパッてなってる感じが、あれ好きで、あれが一番かな。でもあの衣装着たことないんですね。ないよね、なんか2期生着たことない衣装多いよね。多いよね。じゃあ TIFF の衣装とかあんまり着たことないのか。あ、ないね。じゃあ2期生の中の衣装では、でもあんまりない。僕隊の衣装で、あの最後のアンコールのワンピースみたいな衣装が好きです。でもなんかほんまにエリモネーション、なんか着てみたいような衣装とかある？着てみたい。あのペダルとされてきたりするのミュージックビデオに着てて、ここに大きいリボンが付いてる。めっちゃ大きいリボンついとって、はい、青いリボンみたいな、はい、だったよね。あれ私も着たことないから着てみたい。めっちゃ可愛いと思って、なんかめっちゃふわっとしてない？あ、なんか形がなんか衣装って形大事だなとか思いながらなんかいつもなんかね、着るときにそういうの考えてしまう。じゃあ次、じゃあ25番。あ、お互いを褒め合ってください。イーさん、イーさん、お互いを、じゃあお願いします。まず、なんかもう美容に関してなんかすごいいろいろ調べてて、すごい研究していらっしゃって。なんでわかる？で、なんか YouTube とか、あ、YouTube か、なんか Twitter とかでも結構、あ、そうかも、確かに Twitter でよく見たいなって思うのと、あとYouTube とか撮るのもめっちゃ面白くて、それも見とる。はい、めっちゃなんか面白くてすごい好きで、嬉しい。面白いって言われるのめっちゃ嬉しい。あんちゃんはまずなんか顔が綺麗。ほんまになんかなんていうの、一緒にお仕事した時もなんかこう隣に並ぶのがこう、あ、なんか綺麗やなって思うし、あとはそのなんかさっきも言ったけど、謙虚さっていうかがなんかいい。でもなんか四国とかの公演、勝手に四国観光ガイドではなんかちゃんとしっかり踊るしみたいな、そういうところがなんかちゃんとしっかりしてるんやなって思う。めっちゃ厳しい。お互いが恥ずかしい、はい、質
や褒められることないもんね。しかも一期生と二期生だったの、うん、じゃあ次何しよっかな。あ、そろそろ何しようかなってなんか思ったけど、そろそろお時間ということで、ではちょっと告知をさせていただきたいなと思います。STA48 はこの春ありがとう STA48 号ツアーを開催しています。最後の船での公演なので、配信などでもぜひ皆さんご覧ください。そしてなんと7月からはですね、4周年コンサートで発表されました夏の瀬戸内ツアーも開催されます。はい、イベントもたくさんあるので、皆さんぜひ STA48 公式ホームページをチェックしてください。よろしくお願いします。はい、じゃあ、次回の収録にどんなメンバーがやってくるかは当日まで分かりません。番組に関することはイオンモール岡山さんの公式ホームページにある STA48 のもっと STU の公式ホームページでチェックしてください。番組にもどんどんリクエストお待ちしています。公式ホームページの応募フォームからリクエストできますのでお願いします。この番組放送は毎月第2土曜日の夜8時から、そして再放送は第4土曜日の夜8時からとなっております。それでは6枚目のシングル独り言で語るくらいならを聞きながらお別れです。バイバイ。